本を作ろうってなった時、やっぱり事前に勉強していく必要があるなと思ったんですけど、事前に勉強するも何も参考になるようなものがあんまりないっていう。ただいい本を作りたくないっていうのを僕はずっと言ってて、海外の評論に左右されないっていうか、俺たちの方が理解してるって言って、うん、現代進行形の音楽を扱う音楽の本っていうのはそんなに多くないと思うんですよ。なんか面白い切り口と結構そういう腕力みたいのがあれば、なんか新しいものを作れるっていうのは僕はずっと音楽評論で見てきたので。ネットはもうあんまりそのアンダーグラウンドじゃないっていうか、なんか紙だからできることっていうのはそこからすごい興味が湧いてきたっていうか。ディスクガイドをただやりたくないみたいな話も結構してて、うん、作るとき何もその昔の音楽にたどり着くために入り口が昔のことについて触れるだけじゃなくてもいいっていうか、直接今からたどる昔があってもいいっていうか。ジャズの本ってやっぱりそのジャズのリスナーに向けて書かれてるんですよ、うん、今回はやっぱりジャズの言葉を極力使わずに書くっていうのも一つあって、うん、その ECM で例えばキーズ・ジャレットは使うは使わないみたいなのは多分すごくでかくて、困った時に聞いたらもうとりあえず年寄りを捨てろっていう感じ